よしよし、今回はね、あれですね、また銀狼ガチャをね、ちょっと引きたいと思っております。ね、前回ね、ちょっと武器ガチャと、まあ、キャラガチャ、まあ、一体数、ゲットできればいいかなと思って、まあ、配信中に回したんですけど、まあ、ちょっとね、突もしたいなと思って、まあ、その配信中にもう、天井、もう一天井できる分ぐらいまでは溜まって回したんですけど、まあちょっとね、すり抜けということで凸ができなかったというわけでね、今回ちょっと1凸以上、まあ2凸できたらいいかなと思って、まあちょっとガチャ回していきたいと思います。まだオープンして、まあ今回ね、この風に 12,450 個と、まあ4枚の跳躍カードがあるんで、跳躍チケットか、ちょっとガチャ回していきたいと思っています。それでは早速、10連目回していきましょう。ね、だいたいここでわかるんだけど、なんか虹色じゃなかったら、あれみたいな話は聞いたんだけど。あ、音的これ、星5じゃね？ほら！これはね、確定なんですよ。前回3抜けてるから。これはね、前回3抜けてるから、確定なんですけど、オッケーイ。1トスです。まあまあ、さすがにね。まあ、さすがに、1トス分はね。じゃあ、どんどん回していきましょう。さあ、これは、音的に多分、星4かな。まあ、普通に、そうね、星4だね。さあ、じゃあ、どんどん回していきましょう。まあ、なんかね、このチケットのところでわかるっぽいけど、俺チケットのやつ見たことないんだけど、だいたい音でだいたい、わかる感じがするんでね。まあ、これもちょっと星4かな、音的。まあそうだよね。星4ですね。セーバルは、貫突しないんだっけ。さあ、30連目。まあ20連目かな。一つ、天井行ったんで、一回。まあこの間に、もう一体出てくれたらいいんですけど、まあこれも星4かな。そうだね。さすがにね、そんな、うまい話じゃないと、いうことで。さあ、30連目。なんか虹色のやつで真っ赤かなんだ。どういうことなの、虹色って。いや、音的に多分これも星音だな。なんかね、星音の演出の時は音が違うんですよね。さあ、次何十連目だっけ ?40 連目だ。さあ、どうや。いや、星音だな、これ。これ星音ですね。まあそうだね。アスターと。アスターはね、貫突してるんだよな。さあ、あと20連しか残ってない。引けるのであろうか。さすがに無理か。いや、星4だな。音が星4だな。前回ね、武器ガチャね、めっちゃ神引きしたんでね。さあ、これラストです。泣いても笑っても、これラストです。いや、星4だな。音が星4だわ。音でね、もう大体分かっちゃうからね。まあ残念ということで。まあ一つだけでしたね。まあ最後は、まあ炭鉱。まあ一応あれか、ショップで買えるか。何十、もう10年できるんじゃん。ちょっと、もう10年だけして終わりますか。さあ、これが正真正銘のラストですね。さあ、これ出てくんないかな。あ、これ星5の BGM。これはね、星5だと思って。頼む！来い！まず？違う？まあまあまあ、炭鉱ね。はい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 。星5！うぃー！二突来たー！さすがにもう来ないか。二枚抜き。わー、まあまあまあ。いいね。多分天井行く前に来たんでね。まあまあまあ、当たりですよ、これは。十分十分十分。いやー、いいね。で、早速ちょっと突してきますか。まあ、一つが必殺技で敵を攻撃した後、敵にデバフが一つあるごとに、銀狼は EP を7回復する。この効果1回の必殺技発動につき、最大で5回発動できる。これが一つですね。で、まあ、二つ目が、まあ、敵が戦闘に入るとき、効果抵抗マイナス 20%。これ強いんですよね。まあ、自分のね、銀狼、効果命中がもう 100% 超えてるんで、まあこんな感じで使ってるんで、
まあ、効果抵抗を、まあ、下げるなら、効果命中ちょっと下げてもいいかなっていう感じですかね。はい。というわけで、じゃあ、今回はガチャ動画ということでした。まあ、銀道2突できたので、とても良かったですね。他にもね、モンスターハンターや、原神、ポケットモンスターの動画なども、投稿しているので、良ければ見てってください。それでは、また次回の配信か動画でお会いしましょう。バイバイ。